高松市の田村神社は毎年12月23日に人形供養祭を行っています。香川県内から持ち込まれたひな人形や五月人形などおよそ4万体が2メートル近くの高さまで積み上げられ、厳かに神事が行われました。強風のためお焚き上げはあさってに延期となりましたが、持ち込んだ人たちは名残惜しそうに人形を見つめていました。皆様お持ち込みいただくお人形一体一体にですね、それぞれの思いやですね、いろんな思い出が詰まっておるというふうに思っておりますので、大切に供養、そしてお焚き上げの方をさせていただきたいというふうに思っております。